長女。ねえ、一緒に飛ぼうよ。はあ。ね？うん。ドラマ CD、空の境界、俯瞰風景。8月になったばかりの夜、事前に連絡もなく黒糖ミキヤがやってきた。こんばんは。相変わらず気だるそうだね、シキ。ああ、実はね、ここに来る前に事故に出くわしたんだ。ビルの屋上からさ、女の子が飛び降り自殺。最近多いって聞いてたけど、実物に遭遇するとは思わなかったな。あっそう。はい、これ冷蔵庫。なんだこれ。見ての通りストロベリーのアイスクリーム、2個入ってるだろ。後で一緒に食べようと思ってさ。今夜蒸し暑いからね。ほら、溶ける前に冷蔵庫に入れてよ。しきり、君今日も学校をサボっただろ。成績なんてどうでもいいけど、出席日数だけは確保しておかないと進級できないぞ。一緒に大学に行くって約束忘れたのか。学校のことで俺に指示する権利お前にあるのか。そもそもそんな約束覚えてないし、お前は大学辞めちまったじゃないか。権利なんて言われると、そんなものは何にだってないんだけどね。黒糖ミキヤという名前をした青年は私とは高校時代からの友人らしい。数々の流行が次々と失踪しては、挙句に暴走したまま消滅するという現代の若者たちの中で、退屈なまでに学生という形を維持し続けた貴重品だ。温和な顔立ちで可愛いルックス、トレードマークの黒縁の眼鏡がその雰囲気を一層強めていた。今は高校を卒業して平凡な服装をしているが、着飾って街を歩けば通行人の何人かは目に留めるぐらい、実は美少年ではないだろうか。ああそうだ、今日君のお母さんに会ったよ。一度は寮義の屋敷に顔を出さないとダメじゃないか。退院してから2月連絡も入れてないんだって。ああ、とりわけ用がなかったから。あのね、用がなくても団らんするものだよ、家族って。2年間も話してなかったんだから、ちゃんと会って話をしておかないと。知らないよ、実感が湧かないんだからしょうがないだろ。
会ったって余計に距離が開くだけだ。お前とだって違和感がつきまとうっていうのに、あんな他人と会話が続くもんか。もうそんなんじゃいつまで経っても解決しないだろう。四季の方から心を開かなくちゃ一生このまんまだぞ。実の親子が近くに住んでいるのに顔も合わせないなんて、そんなのダメだ。ダメだって？何がダメだというのだろう。私と両親の間には何ら違法なものはない。単に子供が交通事故に遭って以前の記憶を損失してしまっただけなのだ。戸籍上も血縁上も家族だと認められているのだから、今のままでも何ら問題はないはずだ。ミキヤはいつも人の心の在り方を心配する。そんなのどうでもいいことなのに。両儀式は高校時代からの友人だ。僕らの高校は私立で有名な進学校だった。その合格発表の時、両儀式という名前があんまりに珍しいので覚えていたら、クラスが一緒になってしまった。以来自分は式の数少ない友人の一人となった。うちの学校は私服制度の進学校だったので、皆それぞれの服装で自分を表現していた。そんな中、校内での式の姿はとても目立った。何しろいつも着物なのだ。質素な着流しの立ち姿は式の撫で方によく似合っていて、歩いているだけでそこが武家屋敷の一室のように思えたほどだ。格好だけじゃなくて立ち居振る舞いにも一切の無駄がなく、授業中にしか言葉らしい言葉を口にしなかった。両儀式。はい。式がどんな人間かなんていうのはこのことだけで伺えた。式本人の容姿はこれまた出来すぎだった。髪は黒絹のように綺麗で、それをめんどくさそうにハサミで切ってほったらかしにする。それがちょうど耳を隠すぐらいのショートカットになっていて、これまた変に似合っているもんだから、式の性別を間違える生徒も多かったほどだ。見る人が男なら女性に、女なら男性と見間違うぐらいの美形で、綺麗というより凛々しいという相貌である。けれどそんな個々の個性よりも自分が何より魅了されたのは式の目だった。目つきは鋭いのに静謐としたその瞳と細い眉、何か僕らには見えないものを見据えているというその在り方が、自分にとっての両儀式という人物の全てだった。そう、式があんなことになるまでは。2年前、雨の夜のことだ。私は自動車にはねられたらしい。高校2年への進級が間近だった両儀式という私は、交通事故に遭ってそのまま病院に運ばれた。幸い体に大きな傷はなく、出血も骨折もない綺麗な事故だったという。その反面、ダメージは頭の方に集中してしまったのだろう。以来、昏睡状態が続いた。体がほぼ無傷だったのが災いしたのか、病院側は私を生かし続け、意識のない私の肉体はこれまた必死に生き続けた。そうそう、ちょっといいのよね。ダメよ、誘惑しちゃう。ここどこ。2年間という昏睡状態から2ヶ月前、
両儀式は回復した。医師たちは死者が蘇生するぐらいのショックを受けたそうだ。私はそれぐらい回復が見込まれなかったということだ。どのくらいの間意識がなかったのか思い出そうとして私は落胆した。自分に確証が持てないとでも言おうか。自分の今までの記憶というやつがどうもおかしいのだ。簡単に言うと、自分の記憶が信用できない。これは過去の事柄が思い出せないという記憶障害、俗に言う記憶喪失と呼ばれているものとは違う。何かぽっかりと空いてしまった、そんな感覚。私は間違いなく両儀式だというのに、ぽっかりと空いてしまった心の空白、魂の空白、それが私に違和感を作り出している。なあ、飛び降り自殺って、あれは事故になるのか、ミキヤ。なんだい、唐突に。そりゃ事故には違いないけど、そうだね、確かにあれって何なのかな。自殺である以上その人は死んでしまっているけど、自分の意思である以上責任はやっぱり自分だけのものだ。ただ高いところから落ちるっていうのは事故なんだから。他殺でもなく事故死でもない。曖昧だね、そういうのって。自殺なら誰にも迷惑をかけない方法を選べばいいのに。四季、死んだ人を悪く言うのは良くないよ。黒刀、俺お前の一般論は嫌いだ。懐かしいね、その呼び方。そうか。うん。彼の呼び方はミキヤと黒刀という二通りあり、私は黒刀という響きはあまり好きではなかった。その理由はよくわからない。あ、そういえばアザカが見たんだってさ。見たって何を？だから例のあれ、浮上ビルの女の子、空飛んでるってやつ。まさかアザカまでそんなことを言い出すとは。ふーん、アザカにも見えたということはあれは本物か。三週間前ぐらいだろうか、オフィス街には浮上ビルという高級マンションがあり、夜になるとその上空に人らしき姿が見えるという噂が広まった。この時期にはうってつけの怪談話だ。私は昔交通事故で2年間昏睡状態にあった。目覚めると私はそういった本来ありえないものが見えるようになっていた。トーコに言わせると脳と目の認識レベルが向上したらしいのだが、そのからくりになど興味はない。浮上ビルのやつなら何度も見てるぞ。もっとも最近はあの辺りには出歩いていないから、今も見えるかどうかはわからないぞ。ふーん、あそこはよく通るけど僕は見かけたことないんだけどな。お前はメガネをかけているからダメだ。メガネは関係ないと思う。ミキヤ、人が空を飛ぶ理由ってわかるか？さあね、飛ぶわけも落ちるわけもわからないよ。だってまだ一度も僕はやったことがないからね。僕が勤めている会社はガランの堂という名の製作事務所だ。主な仕事は建物の設計だが、ものづくりと呼ばれることなら大抵は引き受ける何でも屋のようなものである。もう2時。事務所は外見だけ見ればズバリ廃墟でしかない。完全に遅刻だ。壁も床も素材がむき出し、ビルの敷地は高いコンクリの塀で囲まれているものの、侵入するのは容易だろう。ご近所の子供たちが秘密基地にしなかったのが奇跡と言えるぐらい、ひたすらに怪しい建物だ。
とにかくそんな買い手のないまま放置されていたビルをオーナー、僕の上司の青崎東子は買い取ったらしい。そういえば東子さん、最近近くのビルで幽霊が見えるという話を知っていますか？うん、初耳だけど、夏だしよくある階段じゃないの？いいえ、それが階段の類ではないんです。どうして？一度だけですが私も見ました。あれは間違いなく本物です。ふーん、本物の幽霊さんか。あざかさんが見たって言うなら本当なんでしょうね。それでその幽霊ってどんな姿をしていたのかしら？遠すぎてよくわかりませんでしたけど、若い女性みたいでした。 5,6 人くらいがビルの周りに浮かんでいたのですが。おはようございます。ミキヤ君遅い、出社は午後1時だったはずよ。シワ一つない白いシャツにスマートな黒いパンツ、濃い橙色のネクタイ、メガネをかけたショートカットの女性が僕にやんわりとした視線を送る。この人が僕の上司、青崎東子だ。メガネを外すと性格が変わるという変な人で、本人曰くスイッチを切り替えているだけらしい。普段はメガネをかけているが、いざ物事に集中するときや話がオカルトの方向へ進展するときなどはメガネを外す。メガネを外したときの東子さんの性格の悪さは筆舌に尽くしがたい。ちなみに今はありがたいことにメガネをかけている。遅れてすいません。あら、ずいぶん遅い出勤ですね、兄さん。あざか。黒く背中まで伸ばしている髪の少女が冷たい視線を送ってくる。彼女は黒糖あざか。名字が僕と一緒ということは紛れもなく僕の肉親ということだ。妹であるあざかは高校1年生。体が弱く、10歳の頃に都会の空気は体に良くないと親戚の家に預けられ、現在はお嬢様学校で有名な私立霊園女学院に通っている。全寮制なのだが、時たま、いや、ちょくちょくこの事務所に遊びに来る。午後出勤すら遅刻するなんて、だらしないにも程があります。ところで、あざかはなんでここにいるんだ？夏休みだとはいえ、お前実家に戻らず寮で過ごすって言ってなかったか？何言ってるんですか？お昼に課題を見てくれるって約束したじゃないですか。そんな約束したっけ？しました。1週間前にきちんと予定を確かめたじゃないですか。1週間前？うん、そういえばそんなこともあったっけ。兄さん、まさか忘れていたなんて言うんじゃないでしょうね。あ、うん、すまん、完璧に忘れてた。なんでですか？いや、だって夏休みの課題だろ。課題を見るぐらいなら1日前に言ってくれればちょうどいいじゃないか。あ、ほら、1週間も経つと内容と約束の重要性が薄れ、うっかり忘れるといった現象が。説明はいいです。つまり私との約束なんてどうでもよかったということですね、兄さん。そんなことないぞ。ああ、いや、忘れてたのはこっちが悪いけど、あざかにだって問題はあるぞ。課題なんていつでも見れるのに、なんだって1週間も前に約束をさせるんだよ、お前は。そんな大したことでもないのに。ええ、そりゃ兄さんにしてみれば大したことはないでしょうけど、私にしてみれば大したことだったんです。あいにく私は兄さんのように毎日が暇ではありませんから。うわ、夏休み中の学生の分際で、仮にも社会人の兄貴に暇とはよく言ったな、お前。暇そうに見えるかもしれないけど、これでも連日残業なんだぞ。東子さんの見積もりがどんぶり勘定なもんだから、結局後始末をするのはいつもこっちなんだから。それは当然です。東子さんは芸術家ですから。浮世の雑多なことは凡人である兄さんが受け持つのは当然じゃないですか。そもそも東子さんにお金を預ける方がおかしいんです。東子さんに常識なんてないんですから。経営を任せたら明日にでも倒産します。お、なんか意見の一致を見そうな感じだ。ええ、その件に関しては同意見です。
兄さんの苦労は他人事じゃありませんから。だろう、お互い教師に恵まれていないというか、兄弟揃っておかしな人に関わっちまったっていうか。もう二人が私をどう思ってるかなんて勝手だけど、これ以上人の事務所で騒がないでくれる？あ、ミキヤ君、遅刻の罰、アザカさんにコーヒーを入れてあげなさい。ついでに私の分もよろしくね。はい、了解しました。もうこんな時間か。それでは次のニュースです。昨夜未明、冬木市茅田の浮上ビルで市内の中学校に通う女子生徒が屋上から飛び降りるという事件がありました。警察の調べによりますと、現場付近で不審な人物を目撃したという情報はなく、他殺の可能性は。そういえば昨日の飛び降りもこの近くだったな。今月に入ってからこの浮上ビル近郊で起きている連続飛び降り事件はこれで6件目となり、警察では月明かりに照らされて高校とそびえ立つその姿はまるで巨大な墓碑のようだった。飛び降り事件とビルの上に浮いている少女、もしかしたら飛び降りをした少女たちの幽霊なのかも。お前はメガネをかけているからダメだ。メガネをかけていたらダメなのだろうか。それだと世界中のメガネ愛好家は幽霊が見えなくなってしまうと思うけど外してみたら見えるかな。メガネを外した世界がぼんやりと浮かび上がる。さっきまではっきりと現れていた現実感が希薄になる。夜闇というデコレーションがそれまでの風景に幻想という名の彩りを与えているのだ。その趣は異世界のそれに近い。まさかね。見つけた。その日以来、ミキヤが目を覚ますことはなかった。まるで、かつての自分が、そうであったかのように、こんこんと眠り続ける。その安らかな寝顔とは裏腹に、ミキヤは衰弱していった。トウコさん、兄さんは、兄さんはどうしちゃったんですか？落ち着いて、アザカさん。お前が慌てても、黒刀は目を覚まさないぞ。黒刀は私と徹夜で図面の書き起こしをしていたんだ。一応完成の目処も立ったからそのまま寝かせていたのだが、一向に目を覚ます気配がない。そんな、ただの昏睡とは違う魔術的な作為を感じる。しかし私ではなく、なぜ黒刀を狙った？そんなことどうでもいい。要するにミキヤを眠らせている奴がいるんだろう。なら、そいつを殺して肩をつける。ちょっと、シキ、あなた！シキのことは放っておけ。それよりもアザカ。はい。しばらく、お前はここに来るな。どうしてですか？もしも黒刀の魂をかすめ取った奴が、何らかの理由で再びここに現れた場合、お前まで守るのは面倒だ。私は何の役にも立たないと。はっきりと口に出してほしいか。黒刀のことは心配するな。私が責任を持って面倒を見てやる。今の兄さんにとって何が必要なのか、私はわきまえているつもりです。私じゃなくて四季なんですね。東子さん、兄さんのことよろしくお願いします。
私の許可なく人の持ち物をかすめ取るなんてこと、許すわけがないだろうに。もしもし、ガランのどうだが。うん。もう3週間近くなるが、一向に手がかりがない。ソファーを借りるぞ。心当たりがないわけではない。少し寝る。安心するんだ。それじゃ、切るぞ。その素振りからすると、特に進展なしか。四季、男に会ってこい。え？私の友人で秋見大輔という刑事がいる。そいつに資料を頼んでいてな。行きたいのは山々だが、何せ黒糖がこの状態だ。離れるわけにはいかない。そこでお前に頼もう。駅前13時だ。さっさと行ってこい。とは言っていたが、もう30分も待っているぞ。あれ？君は確か、ミキアの友達の両義四季さん？ん？覚えていないか。2年前の殺人鬼事件で、君を事情聴取したミキアのいとこだよ。ああ、覚えている。それか、トーコの言っていた資料は。ああ、急に頼まれてね。ってなんで知ってんの？トーコに頼まれた。え？なんだ。せっかく東子さんに会えると思ったのにな。早くそれを見せろ。あ、ほら。なんだこれ。巷で有名になってる浮上ビルについての資料だよ。本当は情報の漏洩ってまずいんだけど、何かとお世話になっているってのもあって。この浮上切り絵って。ああ、東子さんの知り合いなら言っていいかな。浮上ビル近辺で起きている連続飛び降り事件の関連性を調べてたら出た女性なんだけどね。でもシロだよ。なんせ彼女は幼い頃から病院育ちでね、もう生きてるのも不思議なくらい衰弱していて、一歩も病院から出られないんだ。なんだろうこの感じ。続きを話してくれ。それで浮上切り絵についての続きだけど、浮上ビルの持ち主の娘さんだ。とはいえ、その持ち主も数年前に亡くなられている。彼女の親族もほとんど亡くなっていてね。ああいうの本当の孤独って言うんだろうな。遺産は残念ながら彼女の手元には浮上ビルを含めほとんど渡っていない。まあその方が良かっただろう。相当借金で苦しんでいたようだからね。ああそうそう、君やミキヤも顔くらい合わせているかもしれないな。彼女は君が入院していた病院の患者さんだよ。本能が浮上キリエという人物を捉えて離さない。おそらくほんの些細なきっかけが浮上キリエとミキヤをつないでいるのだろう。それは多分、ああそうだ、身近にいるから忘れてたけど、ミキヤは妹にも好かれるくらいだから、幽霊に好かれるのもありえるわけだ。何、直接会えば答えは出る。終電はとっくに終わっていて、街は静まり返っていた。静かで寒くて廃れきった。何か死骸のようでもある。その奥にひときわ高い影がある。20階建てのはしごのような建物は月まで届かんとばかりに伸びる細長い塔に見えた。塔の名前は浮上という。風はない。夜気の冷たさは夏にしては異常だ。うなじの骨が
寒さによって心と気心、もちろんそんなのは私だけの錯覚。なんだ、今日もいるじゃないか。不快だが見えるものは仕方がない。そして普段の少女は月にもたれるように飛行していた。私の頭上にいるのは白い女と、それを守るように夜空を泳ぐ8人の少女たち。確かにこいつは魔敵だ。この女の美しさはすでに人のものではない。風が強ければ黒髪のたなびく姿は幽玄の美となっていただろうに。なら殺さなくっちゃな。私は上着の内側から愛用のナイフを引き出す。刀というより刃そのものの凶器を。あなたも一緒空に憧れてきたのね。お友達になりましょう。違う、俺は返してもらいに来ただけだ。不条の生を受けた女性は盲目になるという。召しいた目で死の世界を捉え、その意識は二重に存在する。あの不条キリエは二重の影、本体から乖離した幽体に過ぎる。幽体としての不条キリエならば料理には近かろう。お前たちは似て非なる存在だ。その両極の位置でお互いを食い合うしかない。では楽しませてもらおうか。結果は分かりきっているが、勝敗を棄予する程度は観客としての義務だからな。こいつが黒刀を。返してもらうぞ。空、何？飛べる。あなた飛べる。飛ぼう。暗示か。めまいだけ聞いていない。まさか。あなたは一体。人は飛べるだと。くだらない暗示を。いいな、相手の意識そのものに飛んでいたという印象を刷り込む。それは暗示を超えて洗脳の域にまで達している。しかし俺には効かないぞ。接触が浅かったの。洗脳とはそもそも確固たる自意識を持つ者を変革するもの。もとより自身の希薄な両儀式には意味がない。もっともこの程度の精神介入では容疑の殻は破れまい。
もう一度いい。今度は飛べるではなく飛びなさい。両足に2つ、背中に1つ、中心よりやや左寄りの胸部に1点。捉えたか、両儀。概念に過ぎぬ死を視覚する直視の魔眼、お目にかかるのは初めてだが、私には死という名の断面がはっきりと見えた。それを直視の魔眼と呼ぶ。狙うのならとりわけ胸のあたりがいい。あれならば即死だ。この女が現像であろうと何であろうと、生きている相手ならばたとえ神でも殺してみせる。自分は飛べる。昔から空が好きだ。昨日も飛んでいたんだ。多分今日はもっと高く飛べる。それは自由に、安らかに、歌うように。早く行かなくては。どこに、空に、自由。それは現実からの逃避、大空への憧れ、重力の逆作用、地に足がついていない無意識下の飛行。行こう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 。引け。冗談。そんな憧れは私の中にはないんだ。生きている実感がないから、生の苦しみなんて知らない。ああ、本当はお前のことだってどうでもいいんだ。でもあいつを、黒刀を連れて行かれたままは困る。よりどころにしたのはこっちが先だから。返してもらうぞ。が落ちろ。病院。私の名前は婦女キリエ。私の体はもはや自由に動かすことさえできない。2年前、まだ私の視力は低下してはいたけれど、見えないほどではなかった。その頃、私には心の支えになる人がいた。メガネをかけた笑顔が似合う優しそうな子。彼は誰かのお見舞いに来ているのだろう。私はいつしか彼を憧れ、恋するかのようになった。でも彼はぱったりと病院に来ることがなくなった。お見舞いの相手が退院したのだろうか。そうして決定的に視力を失った。私に来訪者がやってきた。お前の望みを叶えに来た。自由になるもう一つの体、欲しくはないか。自由欲しい。こんな世界を飛び出すことができるなら。承諾した。お前の望みを叶えよう。私はいつしか空を飛んでいた。だけど私はこの病院からは飛び出すことはできなかった。でも彼を見つけた。あの黒縁の眼鏡をした男の子。一緒に飛んで、私を連れてって。
私を悲しそうに見ている。そう、彼は哀れんでいる。優しい子。まぶたが重い。寝足りないな。確か昨夜は徹夜で図面を完成させて、そのまま東子さんの部屋で寝ちゃったんだっけ。とりあえずそうか。やはり記憶の修正はしておいたが。おはようございます。おはよう黒斗。すみません、眠ってしまったみたいです。つまらんことを説明するな。その寝癖でわかる。すみません。起きたならコーヒーを入れてくれ。いいリハビリになる。はあ。リハビリってどうしてリハビリって言うんだろう。どうした黒斗。いえ、式は何か飲む。俺はいい、すぐに寝るから。ああ、わかった。昨日で8人目らしいね。世間もそろそろ関連性に気づいてもいい頃だろうに。唐突に東子さんは切り出してきた。ここ最近連続している女子高生の飛び降り自殺のことだろう。8人目。あれ、6人じゃないんですか。君がほうけている間に増えたんだ。6月から始まって月に平均3人。あと3日以内にもう1人追加されればだがね。でも関連性はないって話ですよ。警察が情報を隠蔽してるってだけかもしれませんけど。ひねくれたことを言う。黒刀らしくないな。だって遺書が公開されてないでしょ。1人ぐらい遺書らしいものを公開してもいいだろうに。それをひた隠しにしてる。これって隠蔽でしょ。だからそれが関連性だ。いや、共通点の方が正しいか。8人中大半が死亡者自らが飛び降りている現場を複数の人間に目撃されているし、彼女たちの私生活には何ら問題も浮かび上がらない。だから警察もその点を重要視していないんだろうね。遺書は公開されないんじゃなくて、初めから用意されてないってことですか。私が見るには可能性は高いけど、そんなことがあるんだろうか。ミキア、飛び降りは8人で終わりだぜ。この後にはしばらく続かない。終わりってわかるの。ああ、見てきたから。飛んでいたのは8人だった。8人か。ほう、君には初めから人数は分かっていたんだな、シキ。うん。あいつは始末したけど、あの女たちはしばらく残っていると思う。気に食わないけどね。すみません。話が見えないんですけど。うん？いや、例の浮上ビルの幽霊の話さ。シキが浮上ビルの屋上に浮いている少女を見た。という話は聞いているだろう。その話には続きがあってな。少女の周りには人型らしきものがせわしなく飛行していたそうだ。浮上ビルから離れないということから、あそこが網になっていたんじゃないかと話をしていてね。つまり浮上ビルには一人の浮いている人間がいて、その周りには飛び降り自殺になってしまった少女たちの姿があった。この少女たちは幽霊めいたものだろうね。話としてはそれだけの簡単な構造だ。はあ。あれ？でも、シキが最初に幽霊を見たのって7月の頭だったよね。じゃあその頃の浮上ビルにいたのは4人だったんだ。違うよ。8人。初めから飛んでいるのは8つあった。言っただろ？8人以上の飛び降りはないんだって。連中の場合、
順序が逆なんだから。それって初めから8人の幽霊が見えたってこと？ほら、いつかの未来史の子みたいに。まさか。俺は正常。あそこの空気がおかしいだけだ。そうだな、温水と氷水がぴったりと向き合っている感じで変なんだ。だからあそこは時間がかしいでいるんだ。時の経過とは一種類ではない。朽ちていくまでの距離はそれこそ全てに不均等だ。ならば人間という一個体とその一個体が持ち得た記憶にも朽ちていく時間の差というものがあるのは道理だろう。人の記憶、いや記録か。その記録の観測者が人間ではなく環境そのものであった場合、彼女たちのような特異な人種は死後も現像として街を闊歩する。幽霊と呼ばれる現象の一部がこれだ。まあそういった記録だけの時間の経過があるのだが、あのビルの屋上はそれが遅い。彼女たちの生前の記録がまだ本来の彼女たちの時間に追いついていない。結果思い出だけがまだ生きている。あの場所に現像として映っているのは極めて遅く送られている少女たちの行動と現実なんだろうさ。要するに何かがなくなってもその何かのことを自分が覚えている限り、それがなくなったわけではなくて、覚えているということは生きているということなので、生きているものならば目に見えてしまうということだろうか。理屈はいいよ、そんなのに害はないんだ。問題はあいつだろ。手応えはあったけど本体があるのならまた繰り返しになっちまう。九条桐江の後始末は私がするよ。君は黒糖を送ってくれればいい。それで結局あいつは何だったんだ？黒糖。高いところから見る風景は何を連想させると思う？え、高いところですか？綺麗だとは思いますよ。高いところからの風景には圧倒されますから。ああ、高所から見下ろす景色は壮観だ。何でもない景色でさえ素晴らしいものと感じる。だが俯瞰の視界から得る衝動はただ一つ、それは遠いだよ。広すぎる視界は転じて世界との隔たりがはっきりとできてしまうものなんだ。世界とは肌で感じる程度の周囲でしかない。あまりにも広すぎる視界は意識の混乱を招く。古代では空は別の世界と認識されていた。飛ぶということはつまり異界を行くということ。文明で武装しなければ異なる意識に染まってしまう。つまり高いところから物を見続けるのは良くないということですか？度が過ぎるのはな。東子、話が長い。長くはない。まだ起承転結で言うのなら二つ目だ。俺はケツだけ聞きたいんだ。それと高いところからの風景に問題があると言うけれど、じゃあ普通の視点ってなんだ？歩いている時だって俺たちは地面より高い視点をしているじゃないか。人間は誰しも俯瞰の視界で生きている。身体的な観測としてではなく精神的な観測として。肥大した精神を持つ者ほどより高みを目指すだろう。だがそれでも自らの箱を離脱することはない。人は箱の中で生活するものだし、箱の中でしか生活できないものだ。神様の視点を持ってはいけない。その一線を越えるとああいった怪物になる。そう言葉を続ける東子さん本人も今は下界を見下ろしている。地に足をつけて下を見ている。それはとても大事なことに思えた。浮上ビルの揺らぎは彼女が見ていた世界なのかもしれない。四季が感じた空気の違いは
箱の中と外とを区別する壁ではないかと推測できる。それは人の意識だけが観測する不連続面だ。不連続面ね。どっちが暖流で、どっちが寒流だったのかな、あいつにとって。無論、君にとっての逆だろう。失礼。九条桐江というのは君か？あなた、私の敵ね。ああ。あの子の知り合い？それとも、本人？いや、君が襲った方と君が襲われた方との知人だ。ああ、病室は禁煙だったな。特に君は肺をやられているようだ。しかも、悪いのは肺だけではない。それが原因ではあるが、肉体の至る部分に腫瘍が見られる。まともなのはその髪ぐらいなものか。常人ならば、ここまで病魔に蝕まれる前に死亡してしまうものだがな。昨晩、死期に切断された場所は無事か？話では心臓の左心室から大動脈の中間だというから、2000米あたりを視察されたか？死期？ああ。私の胸を突き刺した、着物姿したひどい人ね。この現代で、着物姿でナイフを突き刺す奴は、四季一人だろうな。おかしな人。でも心臓を切られたら、こうしてあなたとお話なんかできないわ。もっともだ。だがいずれ影響は出るぞ。四季の目は強力だ。あれが二重存在だったとしても、崩壊はいずれ君本体へとたどり着く。その前に、2、3尋ねたいことがあってね。こうして足を運んだというわけだ。二重存在？そう。浮上ビルで浮いていた、もう一人の君だ。私は浮いていたという君を見ていない。正体を教えてくれないか？私にもわからないわ。私が見られる風景は、この窓からの景色だけだもの。この病室の中だけで、ずっと私は喘いできた。ずっと外の景色を憎み続けてきた。そういうのって呪うってことでしょ？だが呪いは無意識下で行うものではない。一体君は何を願った？あなた、ずっと外を眺めていたことがある？何年も何年も意識が途絶えてしまうまで見つめ続けたことが。そうしていたらね、いつか目がおかしくなったの。体と心はここにあって、目だけが空を飛んでいるような感覚。この周辺の風景を脳内に取り込んだのか。それならどのような角度からでも見たと思えるだろう。視力を失ったのはその頃だな。初めは真っ暗闇になったのかと思ったけど、違う。何もなくなったのよ。目に見えるものはね。けど、それに何の問題もなかった。だって、私の目はもう空に浮いているんだもの。病院の周りの風景しか見えないけど、元から私はここから出られない。何も変わらないわ。何も。すみません。こんなに話をしたの。久しぶりだから。しかし、なるほどだな。それで君の意識は空にあったということか。だが、それではなぜ君は生きている？浮上ビルの幽霊が君の意識であったのなら、君は四季に殺されているはずだ。
そんなの分かりません。どうしてあの子は私を切りつけられたのか。あの私は何も触れない代わりに何にも傷つけられることはないのに。浮上ビルにいたという君は本当に浮上キリエだったのか。浮上ビルの私は私じゃない。空を見つめ続けていた私と空にいた私、あの私は私を見限って飛んでいってしまった。私は自分にさえ置いていかれたの。人格が二つに分かれたではないな。元から一つだった君に二つ目の器を与えた者がいる。同一の人格で二つの体を操っていたのか。確かにこれは類を見ない。わからない。でもそうなのかもしれない。私はここにいる私を見捨てて街を見下ろしていたけれど、どちらの私も決して地に足はつけられず、ただ浮いているだけだった。だから別々になっても結局私たちはつながっていたということなのでしょうね。納得がいった。だがなぜ君は外の世界を原始するだけでは満足しなかったんだ。彼女たちを落としてしまう必要はなかったと思うが。彼女たち、あの羨ましい8人の女の子たちね。けど私は何もしていない。あれはあの子たちが勝手に落ちていっただけなのだから。そんなことはない。浮上ビルの君は意識体に近かった。それを利用したのだろう。幼年期というものはとかく浮きやすい。一人か二人は実際に飛行していたろうが、大半のものは意識だけが飛行し、そんな夢を見たという感覚でしかなかったはずだ。それを君は意識させた。結果彼女たちは自分が飛べるのだという事実を知ってしまった。もちろん無意識化であればの話だが、少女たちは当たり前のように飛ぼうとして当然のように落ちた。そう、あの子たちは私の周りを飛んでいた。友達になれると思ったけど、あの子たちは私に気づきもしないで、ただ魚のように漂うだけだったの。意識がないと気づいてからは早かった。あの子たちに意識させてあげれば、私に気づいてくれると思ったのに。それだけなのに、どうして。もう一つ聞いておこう。君はどうして空に憧れた？外の世界を憎んでいるのに。それは多分空には果てがないから。どこまでも行ければ、どこへでも飛べれば、私の嫌いじゃない世界があると思ってた。それは見つかったか？毎夜眠る前に朝になっても目が覚めないことを恐れてた。綱渡りみたいな私の日々は死への恐れしかなかったわ。けど逆にだからこそ生きているって実感できたのかも。そうだ、だから私は生より死に焦がれている。どこまでも飛ぶ、どこへでも行く。そのためにうちの坊やを連れて行ったのは道連れか？いいえ、あの時はそれに気づいていなかった。私は生に執着していて、生きたまま飛びたかったの。彼とならそれができたはずだから。四季と君は近いな。自分ではできない生の実感を他人に求めるのは、まあそう悪いことじゃない。それに黒糖を選ぶあたりはまだ救いがある。黒糖。
そうか、あのシキという子は彼を取り戻すためにやってきたのか。救いの主は私にとって決定的な死神でもあったんだけれど、それに後悔はない。あの人、子供なのよ。いつでも空を見てる。いつでもまっすぐにしている。だからその気になればどこへだって飛んでいけるんだわ。私は彼に連れて行ってほしかった。でもそれは叶えてはいけない夢だから。こんなにも熱く私のまぶたを濡らすのだ。それはここ数年で私が見たただ一つの夢だった。だが黒刀は空に興味などない。空に憧れる者ほど空には近づけない。皮肉だな。そうね、人間は必要じゃないものをいっぱい持ってるって聞いたことがあるわ。私は浮くだけだった。飛ぶこともできず、浮いていることしかできなかった。邪魔をした。これが最後になるが、君はこの後どうする？シキにやられた傷なら私が治療してもいい。そうか、逃走には2種類ある。目的のない逃走と目的のある逃走だ。一般に前者を浮遊と呼び、後者を飛行と呼ぶ。君の俯瞰風景がどちらであるかは君自身が決めることだ。だがもし君が罪の意識でどちらかを選ぶのなら、それは間違いだぞ。我々は背負った罪によって道を選ぶのではなく、選んだ道で罪を背負うべきだからだ。あの時、心臓を貫かれた瞬間に感じた閃光、圧倒的なまでの死の本流と生の鼓動。私には何もないと思っていたけれど、まだそんな単純で大切なものが残っていた。あるのは死、背骨を凍らすこの恐れ、あらん限りの死をぶつけて生の喜びを感じなければならない。私が今までないがしろにしてきた私の命であったすべてのために。私もさよなら。そうだ、あの父の友人、あなた誰？魔術師アラヤ・ソーレン。日が落ちて
僕らは東子さんの廃ビルを後にした。四季のアパートはこの周辺だが、僕の住処までは20分近く電車に揺られなくてはいけない。ミキヤ。なんだい四季。今日は俺の家に泊まれ。は？なんでさ突然。いいって、四季の部屋って何もないじゃないか。行ってもつまんないし。それとも何か用事でもあるの？ストロベリー。は？ストロベリーアイスクリーム2つ、お前がこないだ買ってきてそのままだ。始末してけ。そういえばそんなこともあったっけ。あったあった。四季の家に向かう途中、あんまりに暑いんで買っていったお土産だけど、なんだって自分はそんなものを買っていったんだろう。もう暦は9月になろうとしているのに。まあそんな些細なことはどうでもいい。どうやらここは四季に従うしかないようだ。でもそれはなんとなく尺に触るので、少しだけ反撃することにしよう。四季にはそれを言われると癇癪を起こすものの、何も言い返せない泣きどころがあるのだ。もっともそれは黒糖ミキヤとしての本心からの頼みでもあるのだけれど、四季はまだ聞き入れてくれない。しょうがない、今日は泊まるよ。でもね四季、始末しろはないだろ。その言葉遣いだけでも何とかしてくれ。君は女の子なんだから。うるさい、俺の勝手だろ。その日の帰り道は大通りを使うことにした。自分にしては珍しい、ほんの気まぐれである。見飽きたビル街に記憶を振り分けることなく歩いていくと、ほどなくして人が落ちてきた。あまり聞く機会のないぐしゃりという音。ビルから落ちて死んだのは明白だった。アスファルトには朱色が流れていく。その中で原型をとどめるのは長い黒髪と、細く白を連想させる脆い手足、そして顔のない潰れた顔。その一連の映像は古びたページに挟まれ、書に取り込まれて平面となった押し花を幻想させた。それが誰であるか自分は知っていた。眠りはやはり現実となることで帰ることになったのだろう。集まってくる人だかりを無視して歩き出すと、パタパタと不思議な足音を立てて、あざかが追いついてきた。東子さん、今の飛び降り自殺でしたね。ああ、そのようだね。曖昧に答える。正直、あまり興味はなかったからだ。その当事者の決意がどのようなものであれ、自殺はやはり自殺として扱われる。彼女の最後の意思は飛行でもなく浮遊でもなく、墜落という単語でまとめられてしまう。そこにあるのは虚しさだけだ。興味が持てるはずもない。去年は多かったって聞いたけど、また流行りだしたんでしょうか。でも私、自分で死んじゃう人の気持ちって分かんないな。東子さんは分かります？自殺に理由はない。単に今日は飛べなかっただけだろう。
追いかけてきた光が私を越えて飛んでゆく。よくやった婦女キリエ、捨て駒ではあったが上出来だ。残るは二つ。さてお前とは異なる殺人衝動を持つ相手をどう受け入れる。対極の具現者よ。